腹ペコアザラシと申します。 FIFA22 身長160代縛り監督キャリア第27回を始めさせていただきます。前回はリーグ戦ではマンチェスターシティに敗れ首位から陥落したものの EL と FA カップは順調に勝ち上がっているところで終了となりました。それではこちらですね、今現在の順位表を見ますとマンチェスターシティが1位ですが勝ち点は58、我らグレープ FC は57なので、この試合で勝つことができれば再び首位に立つことができます。そしてその相手は7位に沈むアーセナル、ここは直接指揮を取っていきたいと思います。それではスタメン発表していきましょう。ゴールキーパーダイヤー、右からモーラー、メンディ、ドゥルミシ、ウシンバ、そしてボランチにカンテ、右にフレンチ、左にベッラティ、トップ下にインシーリエ、そしてトップにベラスコとアクパンという布陣でいきたいと思います。それでは開始していきましょう。さあこちら何としても勝っていきたいですね。もし勝てば首位に返り咲きです。フレンチ上がっていこう。サインツがアーセナルを相手にします。お互い手の内は分かっているでしょうが、正攻法で来るのか裏をかいてくるのか、残念チャップになりましたね。アーセナルがボールを失いました。ベッラッティ、ベラッティがゴールに向かう。ベラッティ、アッパンのシュート、残念キーパーが素晴らしい、ナイスキーパーでしたね。いいよ、インシーニエカットインしてこう。マイナスのクロス、ナイス、ベラスコ決めてきた。まずは1対0。予想通りではありますね。いやー、ナイスです、ベラスコ。ナイスシュート。どうしても失点しやすくなります。映像が来ましたね。いやー、いいですね。ここでディフェンダーを突破し、チャンスを作り出しました。いやー、完全に崩しましたからね、インシニエが。激しい当たりを。まずはこれで1点。それにしても強いですね。アースタル、ボールをうまく動かしてチャンスを狙います。ナイスキーパー、いやー危ないですね。ミドルが一番やばいんだよな。あとはヘディングですね。コーナーキックも競り合いが勝てないからな。おお危なかった。いいんじゃない。フレッジからインシーニエ、もう一旦フレッジに戻す。ここはどう、ナイスアクパン、素晴らしい、落ち着いて決めてきた。まあすごかったですね、今のは。吹かしちゃうかなと思ったんですけどね、反転してうまく決めてくれましたね。フレンチからアクパン、そして落ち着いて隅に決めてきました。ナイスシュート。さあ2対0、あと2点、4点か5点取らないと安心できないですからね、うちの防御だと。サンビ・ロコンガすぐにパスを返しました。うわー、ナイスキーパー、危なかった。今完全にぽっかりと空いたもんな。いやー、よくあそこに、ね、あれは決められてもおかしくなかった。中に入れた。いやいやいや、まずいぞ。マキシゴメス、ナイスです。まずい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 、ナイスキーパー、ファインセーブです。いやー、まだだ、まだ止められない。ナイスキーパー、はあ、この攻撃はやばい。いいよ、これはいける。マイナスのクロス、ナイスシュート、ベラスコ入れてきた。いやー、あれだけの苦しいね防衛をね、なんとか成功させてカウンターでね決めることができました。ナイスです、インシニエからベラスコ。今日ベラスコ2発ですね。いやー、ナイスシュートです。そしてこのシュートです。ベラスコって左利きなのかな、ちょっと見てみよう。ベラスコ右だよね、右ですよね。今左で決めたから左かなってちょっと思っちゃいましたけどね。決めてきました。次のは考えものです。前半はここ、はい、前半終了です。ホームチームがリード、ディフェンスを置き去りにした。ナイスカット。有利にはならないという判断でしょう。ああ、よかった。PK ではなかったですね。危なかった、危なかった。レフェリー、カードは出しません。
注意で済みました。お互いそりゃそうでしょう、タックルしたってクリーンなタックルだからね。マキシゴメス、ナイスか、よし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 、ゴールキックですね。次はマンチェスターシティです。プレミアリーグでの対戦、ナイスです。結果はどうなるか、何をやってんの今の、ただのクロスじゃん。ゴールキーパーが首を、いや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 、メンディーに出したつもりだったんだけどな、なんか変なところ出されちゃったな。いやーもうこれはちょっと気落ちするな。なんだよ今の失点は本当。まあモーラーには助けてもらってるから仕方ないか、そういうこともあるか。マルコ・ベラッティで、ウシンバー上がってく、ちょっと体力ないからここはベラッティに戻そう。でフレッジ、モーラー、サポートを使うか。フレッジに戻す、カンテに渡らない、いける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 、ただもう体力がない、戻していこう。でフレッジ、うん、いいよ、アクパンに渡す、インシニエのシュート、いやーここ押し込めなかったか。いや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 、折り返せるか。ここ防いだつもりだったんだけど、いいよ、危ない危ない危ない、フレッジ上がっていこう。カウンターのチャンス、アクパンいけ、ここはいけるだろう。ナイスシュート、アクパン落ち着いて決めてきた、4対1。いやー素晴らしいシュートだな、ナイスシュートです。プレーを見てみましょう。いや完全に抜け出せましたからね、足速いからね、アクパンも。ナイスシュートです。さあここで変えていきましょう。インシーニエに変えて、メレンド、ルキーニャをフレッジの位置、ベッラッティの位置にはハマ、プッチちょっと疲れてるからね、休ませていきましょう。さあそれでは試合続行していきましょう。簡単には潰されない強さはさすがですね。3枚替えです。これでもう1点狙っていきましょう。残り時間も少ないな、チャンスにできるか。うまいパス、ナイスキーパー、キーパーのファインセーブです。ショートコーナー、いやーあと時間は1分ないよ、なんとかここ耐え切って、ナイスクリア、ボールはクリアされました。よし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 、4対1アーセナルを撃破です。さあ試合後のインタビューです。2ゴールを決めて勝利に貢献したアクパンが今日のヒーローと言って間違いなさそうです。何かコメントいただけますか。アクパンが素晴らしい活躍を見せていただきました。今日はもっと厳しい試合になると予想していました。監督はどうでしょうか。選手たちの健闘を称えましょう。今回はアーセナルに勝利を収めました。今日の試合に向けてどのような準備を進めていましたか。グレープ FC に2度目の敗北はありえません。前回負けてるってことかな。そしたらありがとうございました。今現在のプレミアの得点王ですね、得点王、得点ランキングは22ゴールを決めてサラーが立ってますね。我らグレープ FC はアクパンが入ってますね、9ゴールで。すごいな、アクパンなんて全然だって総合値で言ったらそんなプレミアのレベルじゃないんですけどね。だけど9ゴール決めて21位ということでね、いやー10点決めたら本当堂々たるものですね。でアシスト、アシストは1位インシニエ、2位がフレッジ。インシニエが15アシストとすごいことになってますね。でベッラッティもね、さりげなく9位に入ってますね。アクパンとかは入ってないのか。でこの後のカレンダーを見てみると、しばらく空いて、3月しばらく空いてチェルシー戦ですね。いやープレミアのチェルシー戦厳しいな。さあそれではプレミアリーグですね、今現在の順位表を見てみましょう。グレープ FC は2位ということですね。ここで勝ち点3を加えればマンチェスターシティを抜いて2
再び首位に立つことができます。なのでこのチェルシー戦、なんとしても是が非でも勝たなければなりません。ユニフォーム変えていきましょう。こちらアウェイじゃないとちょっと見にくいですね。さあ、それではスタメン見ていきましょう。ゴールキーパーダイヤ、右からモーラー、メンディ、ドゥルムシ、ウシンバ、そしてボランチにはカンテ、右にはフレンチ、左にはベラティ、トップ下にはインシーニ、そしてトップにベラスコとアクパンという布陣でいきたいと思います。それでは進めていきましょう。今日の会場はスタンさあ、それではチェルシーとの対決です。これに勝てば首位返り咲きですので、何としても勝っていきましょう。解説でカンテに渡す。カンテからインシニエには渡らない。ナイスインターセプトです。ナイスシンバ。インシニエ、ベラティからウシンバ、マイナスのクロスは渡らない。ここはボールをクリアしました。ナイスクリア、入れば1点。ナイスシュート。しかしここダメ。いやー、ウシンバのシュート良かったんだけどな。キーパーが1枚上手でしたね。シュート、ナイスシュート。インシニエ決めてきた。まずはこれで1対0。いやー、素晴らしいですね、インシニエ。フィニッシュは至近距離からのシュートでしたね。こうしてリプレイを見てもナイスシュート、よく入ったな。ブロックされるかと思いましたけどね。ナイスです、インシニエ。まずは1点先制です。いいよ、ナイスフレージ。あー、ただ体力がなくてここは追いつけませんでしたね。いいよ、インシニエ。いいんじゃない、ここベラスコ打ってけ。いやー、ダメだ、キーパー真正面か。仕方ない、仕方ない。でベラスコに渡す。シュート、ディフェンスにブロックに当たってしまった。もう一度です。でもう一回ショートコーナー、シュート、ナイスシュート、ナイス押し込みです、インシーニエ。今日2発目、素晴らしい。いいですね、インシーニエ。これは明らかにキーパーがボールの処理を誤ったことで招いた失点でしょう。いいです、いいです、素晴らしい、素晴らしい。これで2対0、得点取れればいいんです。インシーニエ上がってこう。インシーニエがマークをかわした。マイナスのクロスは誰も合わない。うわー、残念だな今の。もう一回インシーニエ、フレッジ、ここ真ん中空いた。しかしメンディの真正面か。いいよ、前半終了2対0。いやー、タックル成功してもな。メイソンマウント、あー、入れられてしまった、2対1。いやー、ここは崩されましたね、残念。リプレイを見てみましょうか。ここで1回止めたと思ったんだけどな。いやー、もう彼完全にダメでしたね。この選手はスイオベラティ、アタッキングサードへ攻め込みます。崩しにかかるのか。ベラスコのシュート、ナイスシュート、素晴らしい。追加点を奪っていく、3対1。ナイスです、ベラスコ。失点直後、いいね、ベラティのスルーパスからベラスコの、いや、角度的にはかなり厳しかったですが、ナイスシュートですね。プレミアリーグチェルシーが次に対戦するのはマイナスのクロス。シュートが来るか。ここでシュート、ナイスシュート、カンテ。これで3点差、4対1。素晴らしいですね、ナイスシュート、カンテ。いいんじゃない、マイナスのクロス、そしてもう一発マイナス、そしてカンテのシュート、素晴らしいですね。さあ、それではここで変えていきましょう。インシーニエに変えてメレンド、プッチをベッラッティの位置、そしてフレッジの位置にはルキーニャを入れていきましょう。さあ、3枚替え実行です。
西にお役ごめんですね。ダメか。ナイスキーパーにはならず、1点決められました。4対2。ちょっと守備がかなりバタついちゃったな、ここ。いやー、イン守ってほしかったけど仕方ない。4対2ですね。やっぱり我が軍はこういう感じになっちゃうんだよな。シュート、メレンドのシュートはダメだった、残念。おっと、ナイス、よし、ナイスカット。ちょっと待って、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 どこで勝負に出るでしょうか。止められ、決められてしまった。いやー、4対3、ルカク。いやー、まずいぞ、これは。得点につなげるまでの流れも良かったんですが、誤差が伺えます。さあ、4対3、チェルシーをなんとか下すことに成功いたしました。これで、首位返り咲きです。さあ、試合後のインタビューです。2ゴールを決めて勝利に貢献したインシニエが今日のヒーローと言って間違いなさそうです。まあ、確かにインシニエが素晴らしい活躍をしていただきました。またしても勝利を収めました。チェルシーのサッカーをどう思いますか？選手たちがやってくれました。選手たちのおかげです。勝利しましたが、チェルシーに差を縮められ、終盤はヒヤリとさせられたのではないでしょうか。今後どのように守備面を強化してくれます、していきますか。良い教訓になりましたとだけ言っておきましょう。ありがとうございました。さて、この後なんですが、プルゼニっていうヨーロッパリーグの準々決勝かな、プルゼニっていうところと戦うみたいなんですけど、多分これだったら控えメンバーでも勝てるでしょう。なのでちょっと控えに交換していきましょう。さあ、それではビクトリアプルゼニとのクイックシミュレートをやっていきましょう。ゴールキーパーはダイヤ、右からランプティ、シモンズ、ベルトラン、メカルシア、そしてボランチにはプッチ、そして右にロドリ、左にルキーニャ、そしてトップ下には中島、そしてトップにメルテンスとゴメスということでクイックシミュレートやっていきましょう。これ勝てるでしょう。2対2、引き分けか。ここはちょっと怖いですね。で、こちらリーグ戦はリーズユナイテッド14位。これなら勝てるでしょう。スタメンでいきましょう。レギュラーメンバーでいきましょう。ゴールキーパーダイヤ、右からモーラー、メンディ、ドルミシ、ウシンバ、そしてボランチカンテ、右にフレッチ、左にベッラティ、トップ下にインシーネ、そしてトップにベラスコとアクパン、クイックシミュレートしていきましょう。2対1、勝ちましたね。よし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 。さあ、それではヨーロッパリーグですが、先ほどはクイックシミュレートで2対2の引き分けだったので、ここはね、ちょっと何としても負けられないので、指揮を取っていきましょう。で、こちらだと見づらいので、ユニフォームをアウェイ用に変えていきましょう。これでいいでしょう。それではスタメンの発表です。ゴールキーパーダイヤ、右からモーラー、メンディ、ドゥルミシ、ウシンバ、そしてボランチにカンテ、右にフレッチ、左にベラティ、トップ下にニシネ、ベラスコ、アクパンという布陣でいきたいと思いますが、ちょっと待ってよ、この後のカレンダー確認しておこう。この後の試合が入荷するか、それだったら控えメンバーでも勝てるので、先ほどの申し上げたレギュラーメンバーで行って大丈夫ですね。では試合開始していきましょう。ちょっと待って、カスタマイズでまたユニフォームが戻っちゃってるから、ここはこれでいきましょう。さあ、それでは試合開始です。サッカーファンの皆さん、こんばんは。さあ、それではプルゼニとの試合です。前回はクイックシミュレートでね、なんと引き分けてしまっているので、なんとしてもここは勝って次のラウンドにね、進出を決めましょう。カンテが突っ込んでいく、サイドのスペースを使います。で、インシーニエに渡す、インシーニエ突っ込む、マイナスのクロスシュート、ベラスコ入れてきた、1対0、まずは先制点、ナイスです、ベラスコ。いやー、いい形で
お得意の形でね、まずは点を決めることができましたね。ナイスシュートです、ベラスコ。これでゴールは1試合目か、ヨーロッパリーグは。ベッラッティがサイドを駆け上がる。ダメか、ベラスコに渡したかったんだけどな。ナイスキーパー、危なかった。いいよいいよ、インシニア上がっていくか、並走されている。これはカットインしていこう。ナイスシュート、シュートブロックにあります。ここでカンテのシュート、しかし相手のブロックで阻まれてしまった。でベラスコにショートコーナー、ベラスコのシュート、おっとおっと、ちょっと力なかったですね、ベラスコのシュートが。ナイスか、いいよ、フレッジ行こう。マイナスのクロス、ナイスシュート、インシーニエ2点目。これで勝利にかなり近づいたんじゃないですかね。何やってんだインシーニエ、ダンスしてるぞあんなところで。いやー、いいクロスでしたね。こういうシュートは外しようがないでしょう。さあ前半を終えて2対0、そしてハーフタイムに突入です。マークを振り切った、マイナスのクロス、もう一回マイナス、アクパー、ナイスシュート。いやー素晴らしい、3点目、アクパンが落ち着いて決めましたね。完全にドフリーだったもんな。いやー、それにしても背番号がないのはちょっと泣いちゃいますね。このマイナスのパスが決定的なチャンスを作り、ナイスです、ベラスコの最後のパスが良かったですね。ナイスシュートです、アクパン。さあ3対0。ああしまった、始まってしまった。これで合計スコアは5対2になります。スタメンを疲れてる方を変えていこうかと思ったんですけどね、積極的に。次の機会に変えましょう。よしよし、オフサイド、今のうちに変えていきましょう。インシーニエの位置に変えて、メレンド、そしてルキーニャをベッラッティの位置で、フレッジはプチと変えていきましょう。これでいいでしょう。では進めていきます。これで3枚替え、中盤をフレッシュにしましょう。ウシンバから渡したかったがパスは出ない。ナイスキーパー、いいよ。しかしここ並走される、中突っ込もう。パスが通った、あー惜しかった、残念メレンド。ちょっとね苦しいシュートでしたね。選手を交代させるようですね。モーラーに預けるが、モーラーも疲れてる。ルキーニャに渡していこう。クロスを狙ってくるか、ルキーニャが突破していく。マイナスのクロスシュート、ディフェンスの見事な、ダメ。いいよ、ここはちょっと混戦になってしまった。これはよく見ていた、あー入れられた。ここは素晴らしくね崩されてしまいましたね。3対1。リプレイを見てみましょう。狙いすました、完全に崩されましたね。このミドルシュートは威力もコースも完璧でしたね。いやーキーパーが前に出てね、コースをね狭めていたんですが、それじゃダメでしたね。シュートが決まるか、いやー決まってしまった、3対2。いやいやいや、試合終了間際ですよ。最後まで勝負の行方は分かりません。いやいやいや本当だよ、このメンディ、試合終了3対2、なんとかプルゼニを撃破することに成功いたしました。さあ試合後のインタビューです。おめでとうございます、ウェファヨーロッパリーグの準決勝に進出決まりました、現在のお気持ちをお聞かせください。決勝に進出できる可能性は大きいですと言っておきましょう。
試合終盤、得点を許して焦りを感じたのではないでしょうか。全く心配してませんでした。まあ最後はね、もうね、回して勝ってましたからね。今日の試合、相手チームのブチャの活躍が目立ちました。プルゼニにチャンスを作らせないのは大変だったのではないでしょうか。自分たちのサッカーをしたまでです。ああ、これ士気上がらなかったですね。はい、ありがとうございました。さあ、それではプレミアリーグ、ニューカッスル17位ですね。こちらの方も控え中心でいけるんじゃないか。さあ、それでは17位に沈むニューカッスルにはクイックシミュレートでやっていきましょう。ゴールキーパーダイヤ、右からランプティ、ロペス、シモンズ、ガルシア、ボランチには選手、右にゴンザレス、左にハマー、トップ下にドラン、トップにゴメスとメルテンスでいきたいと思います。ゴメスとメルテンス、どんどん総合値下がってますね。ちょっとこちらは悲しい結果になりそうです。ではクイックシミュレートしていきましょう。1対3、やっぱり勝ちましたね。いやー、ストライカーの、もう少しストライカーの人数を増やさなきゃいけないな。チームハブで育成でストライカーやらせてるのは、インシーニエもストライカーやらせてるでしょ。で、到達が301周か。中島翔也、中島はストライカーやらせてますね。育成であと300周か。いやー、ダメじゃないか。でも中島ちょっとストライカーとして使うのありですね。メルテンスたちに頼ることはできないからな。もうちょっともう少し変えていきましょうかね、ストライカーにね。で、フラム19位、こちらもクイックシミュレートしていきましょう。ちょっと待ってよ、その次のカレンダーをちょっと見せてください。ここでやって、次ヨーロッパリーグなので、ここはスタメン中心でいきましょうかね。いや、スタメンを休ませるためにまた控え中心でいきましょう。さあ、それではフラム戦もクイックシミュレートでやっていきましょう。ゴールキーパーダイヤ、右からランプティ、シモンズ、ベルトラン、ガルシア、ボランチにはプッチ、右にロペス、左にゴンザレス、そしてトップ下にはルキーニャ、そしてトップにメレンドと中島という布陣でクイックシミュレートしていきましょう。これもなんとか勝てるんじゃないか。4対1、撃破です。フラムも撃破。これでリーグ戦はちょっと見せてください。おっと、メレンドが、監督みんなが私のポジションについて話をしてるみたいですね。ストライカーとしてプレイできて嬉しいです。まだまだ伸びしろがあります。頑張ってください。メレンドは育成で、シャドーストライカーになってますね。そしたら育成プランで、ストライカーにしていきましょう。到達予定が225周っていうのはちょっと時間かかりすぎですが、やっていきましょう。さあ、それでは身長160代縛り監督キャリア、今日はこの辺りで終了とさせていただきます。次節は FA カップトッテナム戦ですので、負けられないですね。もうノックアウトラウンドなのでね、引き分けとかないですからね。なので、こちら次回はトットナムさんからスタートしたいと思います。今回はお付き合いいただきありがとうございました。また次回お時間ございましたら、ぜひお付き合いをお願いいたします。